小倉の歌、ファイナルは、高橋昇の漫画を元に、三池崇史が監督、工藤官九郎が脚本を手掛ける映画、モグラの歌、シリーズの完結編。幾田演じる潜入捜査官、菊川玲二が取引額6000億円に及ぶ麻薬密輸の阻止というミッションに挑む姿が描かれる。なお元作には、主演の幾田の他に、堤真一、仲里依紗、吹越満、遠藤憲一、皆川猿治、岩木明一、岡村隆史、七尾、鈴木亮平、滝沢カレンといった面々の出演が決定している。関ジャニ∞はこれまで映画、モグラの歌、シリーズの主題歌として、2014年公開、モグラの歌、潜入捜査官、レイジに、キング、オブ、男、2016年公開、モグラの歌、香港協奏曲に、のろしを提供してきた。今回の、稲妻ブルースの制作をメインで担当した大倉忠義は、映画もファイナルだということで、今まで歌わせてもらったキング、オブ、男、のろしに続く3部作の終わりというイメージで男らしく、だけどド派手な楽曲という注文をさせてもらい制作しましたと楽曲に込めた思いをコメント。また一足先に楽曲を聴いた主演の幾田は、最高で最強の絆が生んだ会心の一撃。ありがとう関ジャニ∞。その思い、しかと受け取った。I love you だぜ。と、関ジャニ∞への感謝の思いを語っている。YouTube では、稲妻ブルースを使用した映画の予告映像を公開中。